つろです。3分クッキングではありません。ちょっともう今酔っ払ってるんですけど、鶏ごぼうを今作ってまして、その時にどうやって取んの、すでに寝巻き姿なんですけど、これ反対できへんのか、とにかく鶏ごぼう、とりあえず今使ってんのは醤油と、調理酒、かつおだし、もうめんどくさいんで、顔と服を取れってもう寝巻きですよ、なんでとりあえずちょっと今作っとったから簡単に作れるんかなこれって、よくわからんけど、とりあえずごぼう素で抜いて、アクを。ほんで、料理酒と、水と、醤油と、これ白だしやね。もう寄ってるんですけど、いいのかね。ほんで、どうしようかな。これね、適当です。陳建一とか、ああいう、なんていうのかな、簡単に作れるやつはね、こうピッとつけて味見したりしながら味を調整していってください。で、これはどう言ったらいいんかな、もうちょっとええ感じで取らないのかな、今埼玉県に住んでおります。コロナで仕事なくなってます。そうそう、こうプスッと刺すぐらいで、刺さるぐらいで、別にそれよりまあ好みなんですけど、で料理人って基本的にね、コンビニ弁当とかラーメンとか食ってないけどね、とりあえずこれどのぐらいかな、大体30分ぐらい、これ簡単なんやろか、とにかく30分ほど煮込みます。じゃあとりあえずタイマーかけますね。もうほっとったらいいんで、タイマーで火力はどのぐらいかな、もうほんまに体調にもよるし、季節にもよるし、湿気にもよるんで、その自分のレシピというか、簡単か、とにかくね、こうピッとこう味をなめる、ピッと、でも大体味が分かっていくから、ちょこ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 入れてってください。で、味を自分の好きな味に調整していってほしいんですけど、はい、とにかくこれで30分ほども放置ですね。なんやこれ、とにかく、ストップウォッチで、自分は柔らかめが好きなんで、別に固めが好きやっても15分でもいいに違うかなと思うんですけど、15分はきついな。で、あと鶏ね、鶏ごぼうの鶏ちゃんを使います。これも今凍ってますけど、で、あとは半額のサザエはこれ今日使いませんっていうことで、とりあえず今回のところはこれで30分タイマーで煮込みます。はい、では篠宮くんから頼まれました。どう取んの？埼玉県からでした。